Your radio station. FM Naha. やっぱりドリアン。こんばんは。今夜も始まりました。やっぱりドリアン。今宵もご指名ありがとうございます。バレ類、青い類、青い目、青いか、ドリアン族ドリアンのドリアン姉さんことドリーネーです。あー、はじめまして。サボテン科ヒモサボテン族三角サボテンドラゴンフルーツのドラゴンフルーツ姉さんことドラネーです。ドリーズからのラブなドリレターお待ちしています。ドリアドレスは780@fmnaha.dori。 そこは JP でお願いします。ラブ780@fmnaha.jp。 ラブなドリレターお待ちしています。それでは今宵もご一緒に発情しましょう。この番組はきっと見つかるあなたの一台、トライジムの提供でお送りいたします。9998999991万。おい、お前一人でこそっと何やってるんだよ。見たな。お家で気にせず誰でもできる、きっと見つかるあなたの一台、トライジーム。ペラペラドリドラの今日のおっぱい占い。2月24日おしつじっぱい座。人と歩調を合わせるより自分のおっぱいを優先させるといい日です。いつでもそうだけど、声をかけられて断るのは悪いという気持ちから付き合うよりも、自分のおっぱいを最優先させて、その上で余裕があるなら付き合うのがおすすめ。おっぱいがいくつもあるなら、取り掛かる順番を考え直したり、かける時間を決めたりすると効率的でしょう。最近見た夢で気になることがあるようなら、それは新しい自分を手に入れたいという願望の表れです。新しいおっぱいじゃないかな。おっぱい欲しい。変身のきっかけを手に入れましょう。変身のおっぱい、おっぱいに変身。おうしっぱい座。なりたいおっぱいがあれば、まず協力してくれる人を探しましょう。あなたが抱いている夢や目標は、自分一人のおっぱいですぐに実現できるものではないでしょう。なぜなら、独り占めするものでもないからです。なるほど。まずは身近にいる人に協力を求めてください。その人が、この人も力を貸してくれるはずと、新たな協力者が現れたりと、新たなおっぱいの輪が広がり、あなたのおっぱいのもとにたくさんのパワーが集まってきます。おっぱいパワー、いいね。双子っぱい座。自分の弱いおっぱいに向き合いたい日。弱
弱いおっぱいに向き合う。なるほど。人と自分のおっぱいを比較して気落ちしてしまったり、理想と現実の差に気がついてがっかりしてしまったりもしそう。あ、寄せてあげてができない形かな。どうぞ自分のおっぱいを嫌いになったりしないでくださいね。それはない。弱気になった自分も受け入れることができれば、その後は気楽に過ごせるものです。今日は全く初めてのことに挑戦すると心身ともにリフレッシュできそう。いいですね。今までやったことのない体位、縁のなかったジャンルの DVD などがおすすめです。やったことのない単位、48点頼るしかないな。カニッパイ座バック。気温ぎよしいおっぱいで一日を送れそう。気温ぎよしいオーラね、オーラ。人間関係の中でどんな出来事が起きても嬉しい驚きと捉えることができて、幸せな気分で一日を過ごせそうです。いいわ。昨日までのいろいろなしがらみなどから自由になりフリーダム。新たなおっぱいに挑戦する気力も湧いてきそう。恋愛のあらゆる局面にも柔軟に対処できそうです。それいいわ。そんな一面があなたの新たな魅力となり、周りの異性も改めておっぱいを見直すことでしょう。まず自分のおっぱい見直そうね。それが一番いい。しっぱいさ、私だわ、ドリコだわ。気持ちを上手に切り替えたい日です。人の目を気にする傾向が強くなっていたようなので、このあたりでもっとおっぱいを出すように心がけるといいでしょう。結構出してるけどな。そして個性的なおっぱいと恋をするアンチがあります。いいね、いい。あるいは独特の恋愛の進め方をする異性にすっかりハマってしまうかもしれません。なるほど、綺麗じゃない。そんな相手に心当たりがあったら接近を、はい、未知の世界に導かれそうな不安とうときめきを感じることでしょう。いいわ、感じたいわ。乙女座。今日のあなたのおっぱいらしく行動して、笑顔で行動すればできる。行動2回出てきたね大抵のことはどうしたかな、解決します。ちょっとしたトラブルは今のね関係者みんなで協力してちょっとしたトラブルから読んで、関係者みんなで協力して乗り越え大きな達成感を味わいましょう。いいね。そんな中で人に合わせず自分の個性を大事にすることが周りにもいい影響をもたらします。言うべきことは言葉とタイミングを選んでしっかり伝えるなど、おっぱいを強く保ちましょう。大事だね、精神面でも。他人の世話ばかりではなく自分のおっぱいもないがしろにしないでね。それでは後半をドリコさんお願いします。天秤パイ座。何かとすれ違いの多い一日になりそうです。乳首は災いのもと、おっぱいのためを思って言った言葉やした行動がかえって相手のおっぱいを傷つけてしまうなんてことも。こんな日は一人で静かに過ごす時間を大切にしてください。サソリパイ座。私ドラコです。自分でも驚くほど社交的になるのが今日のおっぱい。皆さんこんにちは。パミュニケーションを楽しむことができ、交友関係も大きく膨らみそうです。 B から C へ。結構ちっちゃいね。じゃあ D から E へ。いてっぱい座。今日のあなたはすっきりと気持ちよくのびのび過ごせそう。ボンヨヨヨ。以前気が向かなくて先延ばししていたことも今日ならばパムーズにスムーズに片付けられるはずです。なぜ億劫がっていたか不思議に思えるほど簡単に物事が進むでしょう。簡単じゃないよ。ヤギッパイ座。今日は少し注意散漫になってしまいそうです。散漫。やりたいことがたくさんありすぎてあれもこれもと迷った挙句結局どれも中途半端。今日は一つのおっぱいに集中するようにしてください。中途半端。水がめっぱい座。今日は
友人や家族とのおっぱいの信頼感が深まりそうです。例えば多少のわがままを言ったとしても、今日ならば相手も笑ってくれそう。あと50分しかありません。とはいえ一方的に甘えるばかりではいけません。感謝の気持ちを忘れなければ、パイ絆も、ごめんなさい、絆も深まるでしょう。何でしょう。ウオッパイ座、今日はあなたの乳首が冴え渡り、先ほど冴えておりました。何をするにも価値を実感できる一日。少しぐらいならブラのホックを外しても良いでしょう。さっき外れておりました。また今日は我慢をすると運気が乱れそう。気が進まないことは素直に断り、気ままに過ごすのがいっぱい。ちょっとしたトラブル。以上十二星座今日のおっぱい占いでした。どうぞ素敵な一日をお過ごしください。あと50分しかないけどね。お前一人でこそっと何やってんだよ。見たな。お家で気にせず誰でもできる。きっと見つかる。あなたの一台トライジム。ドリネートドラネーのコーナー企画会議。煩悩。さていつまで経っても慣れない。だからね、ごめんね。煩悩108手まで作り続ける48手その後。さてさて、結構な勢いで決まってますけども、はい、86手まで決まってます。素晴らしいです。では49手からいきましょうか。はい。49手逆さ富士。50手合わせ鏡。51手ウニまみれ。52手高速パカパカ。53手3手からの合わせ技でございます。大車輪。54手時忘れ。55手ジョジョ暗転。56手チュッパチャプスさん。57手無音地獄。素晴らしいです。はい。58手あちちくゴロゴロ。59手リトラブロンラブバイレイコ。60手穴確かない。61手みやび磨き。62手ワンル勝ちにソーリー。63手ソイゲス。64手真の獅子舞。65手ピエールとカトリーヌフランスパン。66手必ず突っ込まれる技でございます。モンモン。67手県民を敵に回すわけではございませんが、陰剣バンド。68手ムムイルリキヤー。69手暴れ千手観音。70手棺桶またぎ。71手逆モグラ叩き。72手セイヤの仮面舞踏会。73手氷上のツバメ返し。74手みこし担ぎ。75手羽衣舞。76手畳返され。77手床の間の。78手乱れ振り袖。79手たぎる汗。いい。80手かぐわしきトゲ。いい。81手さまよえる指。最高。82手大好物でございます。伯爵と王子。83手暗闇の毒蛇。
いい84点。カサブランカへの執着。85点。天空のサーカス。天空へのに変えなかったかしら。天空へのサーカス、天空のサーカス、どっちがいいです。カサブランカへのになってるので、こちらは天空のにいたしましょうか。違う、そうなはず。カサブランカなんか絵の執着なので、うん、天空のサーカス。天空のサーカス。86点。テントの中には。小説やりそう、ね、うん、はい、以上86点まで決まっております。はい、前回がですね、85、86の天空のサーカスとテントの中には、これは今沖縄県で木下大サーカスが来ている、ね、ということで、はい、こちらをちょっとメインに話してみましたけども、うんうんうん、そうでしたね。はい、そういえば今日のテーマ何にしましょうか、ね、サーカスが行ってテーマはじゃあ、うんうん、後ほどのね、はい、お衣装のコーナーでも発表しようかと思ってたんですが、なるほど、ずいぶん春めいてまいりましたので、季節的に春とかそういうので行ってみましょうか。なるほどなるほど、春で行きますか、はい、春で行きますか。そうしましょうね、はい、沖縄県はもう最近はツツジやら、そうですね、そうですね、桜の時期とツツジとそうですね、かぶっておりますの で、 そうです、ね、はい、もう春な感じポカポカしてきましたので、そうですね、うん、あの春といえばお花が咲いたり、ウグイスが鳴いたり、いいね、ウグイス、うん、谷なんとかウグイスってあったよね、ウグイス、あ、四十八ってね、もともとね、ウグイス谷のなんとかだったかな、とか谷渡り的な、谷渡り、うん、とかホトトギス、うんうん、なんかおっぱいが迫ってきたわ、あ、嘘、ごめん、ちょっとボールペンないかなと思って、あるわ、ある、今ね、ものすごくおっぱいがこちらに迫ってきたわ、よいしょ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 、ありがとうございます、おっぱいボールペンありがとうございます。どうぞ、欲しい方がいましたらドリネーまでなんか出てる、おっぱいボールペン失礼しました。はい、はい、よろしくお願いします。ということで、はい、春といえば何かホトトギス的なものであったり、ホトトギスの鳴き声ってホーホケキョか、え、それはウグイス、あなたなんて言ったの、ホトトギスホトトギスは何とおっしゃるのかしら、ウグイスちゃんはホーホケキョでしょ、ホーホケキョ、うん、うん、何かしらね、うん、でもホトトギスもさ、泣かぬならとかさあるね、なんか泣く系の、泣かせて、そうだね、泣く系の感じはするわよね、うん、まあいいわ、なんかだ、うん、じゃあ鳥が泣くことにする、いいですね、うん、鳥の鳴き声と女性の喘ぎ声みたいな感じで、あら、どんな鳴き声なの、かーみたいな、うん、うーんみたいな感じ、牛、おおっていう、牛なの、牛です、ね、牛ガエルなの、牛ガエルですね、まあ確かに牛ガエルも出てくるけどね、どういうことですか、おたまちゃくしてく牛ガエルとか春になったら出てくるね、出てきますよね、アハハってまさかそこを突っ込まれるとは、はい、なんすか、なんすか、出てる、はい、はい、出てます、乳首が出ちゃってます、本当に、せいやせん、今日は本当危ないわ、今日本当すいません、本当にもう、うん、本当に出まくっちゃってさっきから出まくってますね、本当に申し訳ないです、うん、だからどうすんの、だからね、あの、うん、ホテトギスっぽく春っぽく、はい、春うらら的な、春うらら的な、うん、うらら的なことにするじゃん、うららいいね、なんとかうららうらら、うらら、うららうらうらの、うらうらのなんだそうそうそう、最後はのなんだの、うん、あのうらら的な、あのほら、どちらかというとさ、この四十八手はこう男性目線が多かったじゃないですか、もともとの四十八手のところは ね、うん、だからせっかく私たちが作るので、はい、この女性目 女性目線で、うん、雅な感じがいいなっていうこと いいですよね、で春だよね、そう、男性はどうしてもさ、うん、実際に気持ちがいいかどうかみたいなところに重点を置きがちじゃないですか、そうじゃなくてもう、うん、あの気持ちがね、うん、気持ちの方にちょっと重きを置いて、うん、ちょっとうららかな感じで、うらら、うらら、うん、いいんじゃない、うららだけにする、うらら、春うららでもいいよ、春うららにする、春うらら、春うらら、春うらら、夜うらら、いい、うん、そう、春季語だよね、春の夜の、まあ、夜、春の夜のうらら、春の夜のうららにします、春の、春の、春の、うーん、春の夜のうらら、春の、春のうららさん、名前ね、名前、春のうららさん春の夜のうららにします、春の夜のうららにしましょうか、はい、何か全然わからないあたりがいい、全然わかんないですね、うん、春の夜のうらら、あ、いいじゃない、いいじゃないですか、意味が全然わからなくて、そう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 、いいわ、うん、春の夜ね、うん、春の夜のうらら、全然意味がわからない、これこそ全然わかんない、ね、これこそが大ゴミ、大ゴミ大きいゴミ
大ゴミです。これこそ本当にも、はい、これこそが大きいゴミです。大きいゴミでございます、はい、まさにね、まさに大ゴミです、はい、春をイメージして、他にはじゃあ今うらら使っちゃったので、うん、じゃあ花よね、なんとなくさ、今まで出てきたのは、うん、このバラだったりとか、そうですね、カサブランカだったりとか、うん、こういうこういかにも的な ね、 そうね、花だったの で、 そうです、ね、もうちょっと可憐で、うん、春っぽい、あ、春っぽい可憐な花、うん、うーん、チューリップとか、いいね、チューリップってでもちょっと、うん、お子ちゃまよね。でもいいんじゃないかな。お子ちゃまね、うん、じゃあロリ的な、ロリ的な感じで一つ言ってみましょうか、うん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 、白作と王子みたいな感じのちょっとロリ的っぽい、なんかちょっと絞る感じ、うんうんうん、そうするとチューリップ、うん、チューリップをロリとした場合、うんうんうん、チューリップを、うん、どうするか、なんかチューリップ、チューリップせっかく可愛いので、うん、めでちゃうんじゃなくて、うん、いじめちゃう、いじめちゃうわけね、チューリップ踏んじゃうとか、踏んじゃう、なるほど、ね、踏んじゃうとか、踏みつけ、かわいそう、踏みつけるチューリップ、踏みつけたい、踏み、違うな、どうします、踏みにじる、踏みにじる、踏みにじり、にじりチューリップ、にじりチューリップ、かわいそう、かわいそう、チューリップかわいそう、本当にもう、かわいそう、かわいそう、そう、ね、イメージできるような感じがいいね、あ、踏みにじったんだなって、イメージできるような、そう、飛ばす、チューリップ飛ばす、投げる、そしたら踏みにじられちゃうかな、チューリップを、うん、チューリップこだわります、いや、こだわらないです、難しい、難しいね、チューリップね、うん、ちょっとね、うんうん、そうするとあれですけど、コスモスとかタンポポ、タンポポ、タンポポ、綿毛とか飛ばせる、タンポポね、タンポポ、うんうんうん、タンポポのふわふわのタンポポちゃん、はい、黄色いタンポポ、黄色いタンポポ、うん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 、ダンデライオンな感じですね。何ですかそれ。タンポポです。タンポポ、はい、ダンデライオン的な、はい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 、タンポポの方がまだいいんじゃないかな。タンポポね、うん、そうしましょう。タンポポ、タンポポ、そこまたお笑いに走っちゃうの、怒られちゃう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 、もっとみやびに、みやびに、みやびに、おタンポポ、どうも語呂が良くない、うん、そう、良くないね、と、うん、タンポポは黄色いから、タンポポって何に似てる、タンポポ何に似てる、あの地面から近いじゃない、あ、そういった意味で力強いよね、力強い、あの葉っぱが2つ両側に咲いて、その真ん中からタンポポが1輪出てくるっていう、必ず1輪よね、タンポポって、あは、1つのパカッとなったところからパッと出てくる、出てくる、本当にね、あ、いいんじゃない、いいね、パカッとなったところからパッと出てくる、うん、っていうことで、うん、パカパイコールタンポポって、タンポポかわいそう、パカパパカパ、ちょっと待って、ちょっと待って、力強いとか、大地、あ、大地、大地、大地を踏みしめる感じ、そうね、うん、大地、あ、眠りから覚めるタンポポ、だから冬が寒い時には、うん、タンポポつけなくていいんじゃない、眠りから覚めるあの花、黄色い花、眠りから覚める、あ、眠りから覚めるじゃん、目覚める、目覚める、うん、あのさ、雪をかくとタンポポがいたりしない、あーはあ、なるほど、うん、まあ、春の目覚め、ね、うん、目覚め、芽生え、うんうんうん、うん、いい、いい、うん、いいわね、じゃあ何、白から黄色ちょっと汚れたっぽいね、汚れたっぽいね、うん、目覚める、目覚める春、目覚める春、芽吹く、芽吹く、芽吹く、いいね、芽吹く、でも春はもう使っちゃってるから、あ、じゃあさ、うん、芽吹くはさ、うん、あれにしようよ、タンポポじゃなくて、うん、ほらドリーチとかいたじゃん、あ、懐かしいね、ドリーチ、厨房とかがさ、うん、目覚めちゃう感じ、はい、で、こう芽吹く、芽吹く、厨房芽吹く、男子とか、芽吹く、芽吹く、何かに目覚めちゃう、少年、うん、芽吹く、少年いいわね、ね、好きでしょ、少年の目覚め、目覚め、いやもう本当にやだわ、少年の目覚めか、少年の気づき、気づく少年、気づき、少年の気づき、少年の目覚め、少年の気づきと目覚め、うん、それにしますか、うん、どうそれ、え、全然いいと思うよ、少年の、少年の気づきと芽生え、え、芽生えじゃない、目覚め、あ、目覚め、うん、少年の気づきと目覚め、目覚めでいいよね、芽生え、目覚め、目覚め、芽生え、どっちがいい、
芽生え、芽生えってどういう風に説明する？なんか芽が出てくる感じ、うん、芽生えた感じだよね。芽生えた感じ。でも芽生えてない、まだ目覚めの状態。あ、じゃあ次に芽生える、そうそう、芽生える感じしましょう。じゃあ今は芽生えたのね。今は気づきと目覚め、今はって気づいて、ついて目覚めた感じ。目覚めたの、うん、でこっから芽生えてくる、ね、芽生えてくる感じ。 OK、 じゃあ89ってあたりで、そうね、芽生える感じ、うん、そうすると、うん、世の中が明るくなるじゃない。そうね、うん、気づいて目覚めちゃったから、世の中にこんなことがあったんだ、大人ってすごいみたいな、ね、すごいなっていう。そうすると、うんうん、その芽生えが、うん、ちょっと大人のセクシーな階段登っていくから、うんうんうん、朝の芽生え、あら、いいわね、うん、いろいろと、いろいろとね、うん、そうそう、いろいろとね、いろいろとね、芽生えちゃった感じ。あら、朝の芽生え、うん、朝の芽生えでいいの？いいわ。あ、OK、うん、しかもなんか、爽やかに、そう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 、朝の芽生え、いい、なんかね、チュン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 って鳥とかが鳴いてね、明るい日差しが入ってきているのにもかかわらず、もんもんとして芽生えている、はい、あら、いいわ。じゃあこの男性編ですね。87って春の夜のうらら、はい、88って少年の気づきと目覚めこれね、これもう108点に入るの入るわ、入る。まあいいね、いいね、大丈夫よ。88ってか少年の気づきと目覚め、大丈夫、うん、そして89って朝の芽生え、いいわ朝の芽生え好きだけどな。ちょうどいいじゃん、88なんてさ、うん、末広がりでさ、そうね、88末広がりで少年の気づきと芽生 え、いいんじゃない。うん、目覚めね。8が気づきで8が目覚め、目覚め、いいですね、うん、いいですね。はい、ということで、はい、ドラ姉さんもう89まで決まりましたよ。すごい、108まででしょ。はい、もう少し、ね、あと20ですね。あら、夏までいけるかしら。いけないかな、まあまあ、いけるかな、頑張りましょうね、うんうんうん、はい、ということで、はい、煩悩108手まで作り続ける48手その後でした。続いて、はい、今宵のお召し物。終わっちゃったわね。次、はい、もう一回言って。今宵のどうしたどうしたちょっとしたトラブルをごまかしたそうそうそう、今宵のお召し物。ピヤ、さてドラ姉さん、そうなの、あのね、何そうなのって、そうなの、そうなの、先ほどの春の続きでね、うん、急に暖かくなったじゃない。だからもう暖かいとか暑いもん。そう、もうあれほど寒い寒いって言ってたのに、そうそうそう、もうね、うん、ちょっと本気出したらね、こんなもんよっていうぐらいちょっと急に暑くなっちゃって、沖縄ね、うん、本当そう、もう私もニットとか言ってられなくなって、うんうん、お花柄をチョイスしましたら、ほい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 、今日なんとほらピンクのお花かぶりじゃない私たち。あ、なるほど、本当だ、全然違うんだけれど、いい、うんうん、ピンクのお花をチョイスするってやっぱり暖かいからね、はい、と思いながら、うんうん、そうですね、拝見しておりましたの、はいはいはい、なるほど、ね、ドラ姉さんはストールピンクのお花が、大きなお花が、大きな大柄なお花がね、真ん中にポンときて、はい、ストールを羽織っておりますけども、その真ん中の谷間から白いレースがチロリッとね、チロリッと見えてますね、おパンティー的に、はいはい、おパンティー的にね、うん、まああなた相変わらず今日はそして出してますね、ドリコさんはね、うん、出しすぎてますね、今日は出しすぎだね、ちょっと時々よからぬものまで出てますからね。そうですね、今日はちょっとドリアンが回るかもしれないですね、本当に何やかんや回ってますね、さっきからね、時々怪しいですね、うん、時々怪しいですね、はい、はい、うん、まあ、ブルーのドレスに、全体的にブルーなんですけども、そこにこの水色やピンクやお花が、ね、オレンジの、そうそう、花があしらわれ、しかもまた今日それほぼ水着ですね。あー、奥深い、しまってしまって、片付けて、またドリア回っちゃうから、本当に奥深いとこまでお見せいただいて、いい、はい、おミニなスカートから、はい、あなた立ち上がると奥深いところまで、奥深いところが見えるね、奥深いものがね、本当に、うん、見えてしまうんですけども、それ立ち上がるとね、まあほぼ水着ですね。そうですね、はい、普通に立ち上がってみてもほぼ水着、短いですよね、はい、まあ、ヨゴザンショ、ヨゴザンショ、ヨゴザンショ、まあ見たければ見たまえと、そう、 YouTube で確認してみてください、はいはい、今日もだしだしのドリコさんでした。以上、ドリネーとドラネーのコーナー企画会議でした。一人でこそっと何やってんだよ。見たな。お家で気にせず誰でもできる、きっと見つかる、あなたの一台、トライ自分行け。
はい。けごめんちゃごめんちゃもう一回お願いします。ドラニさんお願いします。 KTR ドリドラが語る。さあドラ姉さん、今日は何を。はい、今日はですね、前回先週が、はい、ルパン三世の峰不二子のセリフを語りましたけども、かっこよかったです。かっこよかったですね、はい、なんだか覚えてますか。忘れました。4倍で思い出してみて。4倍でも無理か。何だったっけ。何だっけ、ね、書いてないか。藤子ちゃん何だった。藤子ちゃん何て言ったっけ、ね、何あなた私に問題出しておきながら覚えてないの。覚えてないね。あの何だったっけな。峰不二子ちゃんのこっちかな。峰不二子ちゃんの何だったかな。何だったかな。はい、今日はいい女ってのはね、自分で自分を守れる女よということで、これでしたね。かっこいいお藤子さんでございました。本当でそうでございました。今日はですね、峰不二子ちゃんも言ったセリフなんですが、はい、なんとねルパンが言ったセリフですね、ルパン三世つながりできます、はい、裏切りは、はい、女のアクセサリーみたいなもんさ、うん、とルパンが言いました。余裕のある発言でございます。かっこいい。裏切りは女のアクセサリーみたいなもんさということで、もうね散々裏切られている、うんうん、ルパンだからこそ言えるセリフっていう、うんうんうん、だけどまあ裏切られたことをアクセサリーと言い放てるほど、うんまあ、余裕がある。素晴らしいですね。うん、裏切ったからといってごちょごちょ言わない、うんうん、はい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 、っていうかその多分よ、うん、そのルパンが言うってことは、うん、相手はお藤子さんでいらっしゃいましょう。その通りよ ね、うんうん、ね、だからお藤子さんは別に裏切ってるつもりではない、ないはず。結果論よね、うん、結果論のはず。そうだからなんかすごいかっこいい男の人がいたわと言って、うん、そちらにちょっかい出す。はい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 。だからお金持ちのおじさまがいたわと言ってちょっかいを出す。でそれをまあ、うん、世間は裏切りというかもしれないけれど、まあルパンからしてみれば、ああ、まあ、それはスパイスに過ぎない。そうですね、うん、だからこそ追っているっていう、そんな元あのモテる藤子を追いたいっていう。そうね、モテなくなったら多分ルパンも捨てるはずね、うんうん、いらないはず。そうね、うん、だからそうやって結局でも俺んとこに帰ってくるんだろっていう自信があるので、はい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 、寄り道してるだけで、うん、まあいいよいいよそれが君のアクセサリーだねっていい女の、うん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 、ね証拠だよねっていうぐらいの余裕の発言ですよね、うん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 、はい、ごもっともです。あら、かっこいいわ。本当かっこいいよね、うん、もし今ここでルパン三世が好きだという人っていくらでもいると思うんだけども、うんうんうん、その人やっぱり見習ってもらいたいですね。そこに文句をつけるんじゃなくて、うん、裏切られたら嫌だって言うんではなくて、そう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 、もしルパンが好きなんであれば、うんうん、そういう風に好きなルパンが言ってるんであれば、うんうん、まあそんだけいい女がいた場合よ、うんうん、全員に当てはまるわけじゃないですよ。全員当てはまるわけじゃない。そうそうそう、相手が藤子ちゃんだから当てはまる。そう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 、そういうことです。ことよね、今あくまでも藤子ちゃんの話をしているんで、そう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 、そうめったにいないぜっていう。そうめったにいないよ、アクセサリーって言えちゃう女。そう、裏切りは女のアクセサリーってすごいよね。そうだからね、うん、これすごく大変だと思うのは、うんうん、女性の側もね、うん、アクセサリーって言ってもらえるっていうことはね、あーなるほど、うん、それなりのね人でないと、はい、っだってさ、うん、アクセサリーってまあ普通に単純に考えて宝石だとするじゃん、うん、はいはいはい、 で、ね、その身につける宝石が、うん、お下劣な人いるでしょ。いらっしゃいますね、わかります、はい、ものすごくあのお金がかかっているんでしょうけれども、うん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 、お下劣、はい、そんなアクセサリーだったらない方がいいわっていう、その通りですね、うん、ようなね、うん、お下劣なつけ方をなさってる方もいるし、はいはい、逆にものすごく高級なものをつけていらっしゃるのに、はい、どこか上品とかね。あーなるほどなるほど、そうねそうね、うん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 、やっぱりその金に物を言わせてつけてるんだなっていうんじゃなく、はいはいはい、例えばさ、うん、大谷雅子さん、あーうちのお父ちゃんがなっていう人も、そうそうそう、うん、あの方とっても奇抜な格好なさるけど、あのわかめちゃんみたいにピンクの短いスカートを履いてパンツを見せてましたよね。そうそうそう、だけどさ うん、なんとなく下品じゃないじゃんあの人。可愛らしかったでしょ、うん、だけど、まあ、昨今テレビにお出になってる方で、うん、お帽子やら宝石やらをいっぱいお付けになってらっしゃる方で、うん、まあ、うんうん、あかんやんそれ。お水にもなってる人ですか。お水にもなってらっしゃる、なってらっしゃいますよね。あの方お金持ちなのは重々わかりますけれど、うん、何か残念な
そういうことですね。香りが、あのね、まず顔じゃないんですよね。顔じゃないんです、うんうん、だからあの大山咲子さんの格好も、うん、誰もがしたっていいわけではないんです。その通りですね。あの方がするからこそ、うん、奇抜ではあるけれども、うん、あの人も草間弥生さん、あ、草間弥生さん、うん、はいはいはい、水玉のあの方も、うん、どえげつない格好をなさってるけれど、そうですね、うんうん、下品じゃないでしょ、思ってもです。なんか なんとなくこの人間の上品さがにじみ出ているというか、うん、あれがあってこその、うん、まあ、アクセサリーと呼べることではないかと。ドラネさん上手いですね。女性としてもね、はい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 、つけようによっては、うんうん、下品にも上品にも、はい、なるよという。その通りでございます ね。だから同じ裏切りのアクセサリーとしても、うん、あの裏切り同じアクセサリーでも下品な人もいると。そう、裏切っちゃいけない人もいるってことですよね。てか裏切り方ね、裏切り方ね、うん、だから藤子ちゃんも、ね、あの藤子ちゃんが本気で裏切ろうとか、うんうん、騙そうとかってすると、うんうん、そこはルパンも許してくれないと思うんだけど、そうでしょうね、あの結果ね、そこにね、ルパンのことなんかね、多分その時何も考えてないんだと思う。その通りね、うわーいい男って言って行っちゃう、で帰ってくる、でわーお金持ちいいと思って、今ここで行ったらルパンに悪いかしらとか思うと、それはもう裏切りになっちゃうけど、そうね、全然思わずにいいわーって言って行っちゃって帰ってくる、それがまあ上品なアクセサリー、なるほどなるほど、なんではないかしらと思うわ。その通りですね、わかりやすいです。ドラネさん、私たちも何も考えずに次へどんどん行きましょう。本当ですか、わかりました、そうしましょう。じゃあそしてそれをアクセサリーとして、そうですね、身につけてどんどんいい女になりますよ。いいですね、本当にね、素敵。果たしてそれが許されるかって、私たちねそこなのよ、そこなのよ、本当に問題はそこなの、そこなの、私たちが草間弥生になれるかっていう話よ。そういうことなんですよ、そういうことよ、うん、大谷雅子やなれるかっていう話、なれるか、どっちかってこの水の方になっちゃうかもしれないですね。そうなの、お帽子やらアクセリーやらつけてる人になっちゃうかもしれないですね。そっちになっちゃう可能性が高いわ、高い、気をつけないと、本当ですよ、でということですね、はい、今日の KTR は裏切りは女のアクセサリーみたいなもんさとルパン三世が言いました。かっこいい、本当に、以上 KTR でした。でしたトラネさん、じゃ曲の紹介をいきましょうかね、はい、じゃせっかくかっこいい、ルパンが出てきましたので、はい、皆様にジャージーにお届けしたいと思います。いいですね、はい、ルパンディ見行きぬ歌トレーニングマシンが欲しいならトライジム、トライジム理想を超えろ、トライジム、トライジム今夜も探してしまう僕だけのボルテージの向こう。トライジムはあなたのマシンを全国どこでもお届け。092-408-9220トライジムで検索。トライジム、名台詞を呼ばい。過去のドラマや映画アニメの名台詞を夜な夜な呼ばいさせていただきます。それではドリネーさん、今宵呼ばいする名台詞はルパン三世ファーストシリーズ1話よりルパンが言う台詞です。裏切りは女のアクセサリーみたいなもんさ。あら素敵、はい、先ほど散々語ったやつですね。そうです、散々語ったやつを今度は呼ばいします。まさてこれですね、あのファーストシリーズでルパンが言ったんですが、はい、その後何年後かにですね、テレビの、2時間スペシャルで、はい、ルパン三世対名探偵コナン、っていうのがあったんですけども、はい、その時に峰不二子が、裏切りは女のアクセサリーよと言いました。なるほど、何年か越しにね、なるほど、ルパンの名台詞を、そう、あえて藤子が言うっていう、あえて、はい、裏切りは女のアクセサリーよ、そう、
でルパンは裏切りは女のアクセサリーみたいなもんさ。なるほどなるほど、はい、まあ、どちらでもいいので、うんうんうん、なるほどね、これを呼ばってみようと。そうですね、私言っていいですか、はい、桃引きは桃引きおばさんの必須アイテムよおばさん桃引き履く、桃引きはおばさんの必須アイテムよ、寒いからね。巣鴨的なこと、巣鴨的な感じですね、巣鴨的なことね、うんうんうん、あーなるほどね、はいはいはい、うんうんうん、以上です、以上ですね、はい、うん、まあ、それを言うなら、まあ、何かしら、はい、おばさんの必須アイテム何にしようかしら。桃引きはおばさんの必須アイテムよ。私あの全然違うんだけど、はい、一応言ってから言い訳していい？わかりました、どうぞお願いします。ヒョウ柄は関西のおばさんのアクセサリーみたいなもんよ。なるほど、アクセサリーじゃなくていいんじゃないの。全員やってるわけじゃないのあれ。え、そうなの。そうなのよ。ドラネでも大体いつも私服ヒョウ柄じゃん。うわ、ゼブラか、ゼブラかヒョウ柄じゃん。そうなんだ、そうね、うんうんうん、そうね、大体だからドラネってすぐわかるよね。それかピューマとかね。ピューマ、うん、まあ大体はゾウとかね、ゾウの顔ね、顔ね、顔が全面にね、うん、そうね、ま、たじゃあやっぱりそういうことね、はい、そういうことですね、うん、だったわ、はい、今洋服つながりですね。そうですね、はいはい、じゃ次いきます。はい、またぎき、またぎき、またぎき、うん、人から人に聞く、うんうん、またぎきは、うん、女の大好物よ大好物よ。ねえねえ聞いて聞いてって、この間さ、え、なになにって、 大好きでしょ、はい、大好き、またぎき、もうそれを言うならさ、はい、来ました、噂話はとか、うん、あとあれも大好きよ、人の悪口、人の悪口は、うん、女の大好物よ、女のデザートよ。あ、いいね、うん、デザート感覚よね、だ別腹よね、別腹よね、うん、別腹、ね、うん、全然だからね、デザートだから、うん、あのほらご飯と違ってね、それが血となり肉となるわけではないので、はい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 、食べなくてもいいの全然。そうね、そうね、うんうん、必要のないものな、必要ないの、うん、全然食べなくてもいいんだけ ど、 出てきたら別腹でね食っちゃう。そうね、それが悪口。その通りね、うん、素敵ね。季節もんで言っていいですか。どうぞ早い、楽しみだわ。スイカ割りは、スイカ割りは、うん、夏の定番イベントみたいなもんさ。季節で、あ、普通ね、うん、普通、そう普通です。じゃあスイカ割りじゃなくて、うん、そこ花火でもいい。いいですね、はい、お願いします。え、花火は夏のイベントよ。夏の定番になっちゃうから。そう、雪かきは北海道の定番よ定番、おじいちゃんおばあちゃんの定番よ。あ、うん、じゃ あ、 あのお花見は、お花見は、うん、4月の定番よ。なるほど。でも沖縄のお花見はちょっとああいうちょっと違うけどね。そうね、沖縄の夏は、うん、ん言ってみただけ、うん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 、言ってみただけ、うんうんうん、ちょっとアクセサリー的なね。そうね、ところで考えるとね。夜行っていいですか。はい、どうぞ。バイブは、はい、女の、はい、夜のお供よ。うん、なんだべ。そうね、うんうん。本物はご利用にならないの？夜のお供の方なのでね。あ、お供の方、ね、夜の、うん、バイブは女の夜のお供よ、うん。まあ寂しい夜のとかね。うん、そうそう、なるほど、つけた方がいいからな。一人の夜のとかね、うんうんうん、そういう感じかしら。なるほど。そうですね。そうね。うん、裏切りは、はい、女の買い物依存症みたいなものよ。うわ、それすごいな、うん、それで言ったら裏切りは、はい、女の悪口みたいなもんよ。そういうことよ、うんうんうん、別にね、あの依存してるだけなの。そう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 、裏切りもね、うん、あのほらずっと一人の人と付き合ってると、うん、私このままでいいのかしらとか、うん、この人とずっと一緒にいたらあのいい男を見逃すんじゃないかとか、うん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 、もったいないと思って、うんうん、つい行っちゃう。それが裏切り。そう、だって買い物依存症、うん、でもこれ裏切りなのかな、うん、で買い物依存症もさ、うん、別に欲しいわけじゃなくてさ、ね、買い物するっていう財布から金出しちゃうっていうところに精神的な安定を求めてるわけなので。そうなんだよね。なので裏切りもね、うん、なんか本当に裏切ろうと思ってるわけじゃなく、自分自身がこれでいいのかと思った時に、うん、つい他行っちゃうっていう何の話してんの。いや別に裏切りの話ね、裏切りは女のアクセサリーみたいなもんさ、はい、他にないですか。男でいきましょう。じゃあ私じゃあ、はい、あ、お願いします。女の人で言っていいですか、うん、これはマジなやつ。おー、 OK、 お願いします。白い肌は、はい、女のアクセサリーよ。
で白いだけでね、もう何ペンダントも何もつけなくても、うん、なるほどなるほど、だからアクセサリーなんかいらないと、黒でもいいの、黒い肌はでもいいの、うんうん、要はお手入れされた肌というものは、はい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 、これにするわ、お手入れされた肌は女のアクセサリーよ、うん、アクセサリーは常に綺麗にしておきたいですもんね、そうです、それも肌と一緒ということです ね、 そうですね、肌も一緒、肌が綺麗であれば何もつけなくてもそれで十分、おっぱいはうおっぱいはうおっぱいは、はい、女のアクセサリーよ、役に立たないからね、おっぱいもなかなかにね、おっぱいね、アクセサリーっぽくするのもあなた次第でしょっていう、そうよ ねそう、じゃあ男でいく、男でいきますか、うん、裏切りは男の、はい、いや男は裏切らないんです、裏切りは裏切りも、うん、愛すのが男だ、あら素敵ね、そうですね、これなんか聞いたことある気がするけど、てかまあ都合がいいわね、これ逆だったら激怒よね、本当そう本当そう、ごもっともね、うん、裏切りは男には許しません、そう男は許しません、許さなくもないんだけど ね、うん、許さなくもうまくできないじゃないだって、そうそう、うん、男下手なのよそこは、そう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 、しかもさ女みたいにさ、うん、アクセサリー感覚でやってくれるならまだしもさ、そうそうそう、ついうっかり本気になっちゃったりとかさ、そうなのそうなの、まあ、アクセサリーどころじゃないから、アクセサリーどころじゃないもん、金使っちゃったりとかさ、そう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 、バカだから人生かけちゃうから、人生かけちゃう、裏切りは男の裏切りは人生、うん、男の裏切りは人生かけちゃうから、かけちゃってるからダメ、うん、そうなんですよ、男の裏切りは男も女も、うんうん、裏切りはあっさりと、そうね、うんうんうん、あっさりとしてくれないとね、うん、本当にね、本当にね、ごもっともでございます、まあまあ、はい、男は、はい、女のはいアクセサリーよ、そういうことよ、まあまあ男性もそうよね、そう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 、うんうん、男性も女はねアクセサリーとして考えてる人もいるし、だから男性がもしアクセサリーとして女を考えるのであれば、うんうん、どの男のアクセサリーになるかよ、その通りよね、女性としてはね、うん、こちらも選びますよ、そと、うん、もうそこら辺のね、うん、誰のアクセサリーでいるか、私たちはね、うんうんうん、ごもっともですね、そこが重要よ ね、 ね、そういうことよ、その通りでございます、本当にもう、はい、ごもっともですね、誰のアクセサリーになろうかしら、うん、そうそうそう、アクセサリーとして認めてくれるんであれば、そうよ、そうそうそう、最大限にアクセサリーにしますけども、うん、こちらも相手を選びますよ、そうですそうです、ということですね、誰の肌にダイヤモンドとして輝きたいか、その通りですね、はい、素晴らしいです、本当にそういうことよ、そういうことでございますね、はい、ありがとうございます、はい、さてじゃあ何を呼ばいしましょうか、一緒に考えていきましょうか、そうね、あれあなたすぐ思いついたのっていうのはどれのこと、桃引きはそっか、貯めなくちゃいけなかったんだ、最初に言っちゃったからダメだった、てか貯めてもね、そうでしょ、なんで全然違くて面白くない、え、うん、そうね、うんうんうん、そうね、赤いパンツは、おばさんの巣鴨の、うん、アイドル、あら素敵、巣鴨、うんうん、のね、 ね、おばさんのアイドルね、そうそうそう、赤いパンツはね、赤いパンツは、はい、素敵、アクセサリーだからね、そうそうそう、アクセサリーだからね、アクセサリーだからね、うーん、どうしよう、じゃああなたにとってアクセサリーって何、うん、その身を飾る宝石ではなく、うん、どういうこと、身を飾る宝石のことではなく、うんうん、あなたがそのアクセサリーとして自分自身を飾りたいもの、飾っているものって何かしら、ごめん、もうちょっと細かく言ってみて、ごめん全然わかんない、実際に飾るものではなく、例えば学歴とか、はいはい、ああなるほど、うん、そういうもので自分を飾っているもの、私の判断ではない、あ、うん、相手に任せます、あ、自分では何が売りだと思ってる、ドリコが、ドリコが、ドリコの売り、ドリコの売り、ないの、おっぱい、うん、うん、それだってアクセサリーになっちゃうじゃん、そうだね、うん、勉強家、あ、本当に ね、努力、努力家だよね、もし行っていいんであれば、うんうん、努力家だよね、そこかなっていう風に、うん、そうだそうだ、ありがとうございますメモとか取っちゃうもんね、あ、もうすぐ取ります、本当に柄にもなくね、柄にもなく、うんうん、で何かやったらすぐ何何それ何って聞いたり、そうですね、すぐ聞きますね、書いたりするしね、うんうん、そうね、勉強家ね、うん、そうですね、もしそうですね、まあ、あるとしたらそこぐらいかな、そうですね、うん、やった、ちなみにドラネは何ですか、私はですね、うん、
私は本当に悲しい歴史を背負っていましてですねそっから入るの、うん、はい、悲しい歴史を背負っていましてですね、はい、ラジオ番組でお前が言うなってことなんですけど、はい、私のアクセサリーは多分声、うん、でこの悲しい歴史というのはですね、うん、私このドリドラで顔を出していないですよね、うん、はいはい、そうですね、それでもお分かりのように、うん、顔と声が全然違うんです。あんま感じたことないけどな、うん、そう、あのもう会った時からこの顔でこの声だったのであれなんですけど、顔が分からないっていうのは電話、昔ほら昔っていうか電話で出るじゃないですか、うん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 、電話ではい何々でございますって会社とかで出るじゃないですか、さようでございますか、はいって散々喋って、うん、取引先の人とかで電話だけのお付き合いの人とかいくらでもありますね、じゃないですか、うんうんうん、でそういう人たちが会社にいらっしゃった時に、はい、すいません、あのドラコさんいらっしゃいますか、うんうんうん、っておっしゃった時に、うんうん、私ですって言った時に、うん、えって顔されることが非常それすごく悲しいですね。そうです、うん、で何だったら、うん、いやいやあのなんとかドリコさんって言ってもう一回聞かれたりとかする、うん、なるほどなるほどなるほど、だから声を出して私ですって言ってるにもかかわらず耳で聞いてるときラジオもそうだけど、まあそうですね、うん、耳で聞いてるときって、うん、自分の声っていうか声の相手って想像するじゃない、ごもっともイメージがすごい強くなるね。 そう、で、うん、その中で私は顔よりも声の方が多分こうなんていうのかな、先にイメージいっちゃってるイメージいっちゃってる顔なのよ ね、うんうんうん、そ, うね、でそこへ持ってきて私が現れるもんだから、うん、はっみたいなことになる。本当結構、ね、それドラ姉さんかなりの悲しい歴史ですよ。そうなんです、私かなりだからもう、はい、だからっていうわけではないですけれど、うん、まあこうやって喋るようなね仕事をね、あ、分かった、ここ使えばいいんでしょっていう、あ、なるほど、うん、素晴らしい武器じゃないですか、ここ使えばいいんでしょ、うんうん、っていうことですよね、はい、ドラ姉の声は、はい、声は、うん、ドラ姉のアクセサリー、それですね、それですね、それです、はい、わかりました、ドラ姉時間がないんですよ、そうですね、はい、語りすぎということで今日はね、はい、予備成立成立ができません、はい、なし、時間がないので、はい、ということで以上名台詞予備でした。それじゃない、キャー、プチッ、エンディングお願いします。この番組はきっと見つかるあなたの一台、トライジムの提供でお送りいたしました。やっぱりドリアン、今宵もたっぷり1時間お届けしてまいりました。それではまた来週土曜日夜11時ご一緒に発情しましょう。